guys, welcome to 10 Minutes English with Reiko. こんにちは、レイコです。10分英会話へようこそ。エミネムと M&M's この2つの発音、実は全く同じなんです。Let's check it out. 前回、前置詞 add on in で恋愛トークの中でエミネムの Spacebound を紹介しました。エミネムはタフに見えるんですが、実は時々すごくロマンティックな歌詞を書きます。私が初めて英語で M&M's の発音を聞いたとき、ラッパーのエミネムにしか聞こえませんでした。なぜなら、エミネムと M&M's は全く同じ発音だからです。一度、ネイティブスピーカーの発音を聞いてみましょう。M&M, M&M, M&M's, M&M's。日本人が意外に苦手な発音 M と N。この2つの発音の違いは M は最後は唇を閉じます。ハミングをするようにこれが M。 一方 N は最後は唇を閉じません。 N M&M と M&M's どちらも M と N の発音が入ります。発音は焦らずに、まずはゆっくり一緒に練習しましょう。 M&M, M&M。 M&M は2つの音節に分かれます。スペルだとエミネムと I があるんですが、その音は意識せずに、初めの音節は M、 2つ目の音節が NEM、 M&M、 M&M、 M&M's, M&M's。 お菓子の M&M's はスペルを見ると M&M's なんですが、ネイティブスピーカーはこの and を N に変えてしまいます。なので M&M's、 M&M's。 ラッパーの M&M にはこの S が入ってないんですが、お菓子の M&M's は最後 Z の音で終わります。 Z は歯を、上の歯と下の歯を合わせて、その隙間から息を押し出す、その音です。息を押し出すときに歯に振動、息の振動が伝わるのを感じてください。M&M's、 M&M's。 初めはゆっくり、そして少しずつナチュラルなスピードに変えていきましょう。 M&M's、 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 M&M's。 会話の中でこう質問されたとき、 Do you like M&M's? 相手が M&M のことを聞いているのか、それとも M&M's のことを聞いているのか、どちらかわからない。そういうときはこう聞き返してみてください。 Do you like M&M's? You mean the rapper? ラッパーのエミネムのこと？ Do you like M&M's? You mean the candy? お菓子の M&M's のこと？ Do you like M&M's? R と L のように、日本人がとても苦手な M と N の発音、唇が最後にくっつくのかくっつかないのか、それを意識しながら M&M と M&M's の発音の練習をしてみてください。発音を上達させるために大切な2つのステップ。ステップ1、まずは口の形を意識する。ステップ2、英語を話すときに使う口の周りの筋肉、英語筋、これを意識して動かすこと。ステップ1 and 2を意識しながら
まずはゆっくりと、そしてそのステップ1 and 2に慣れてきたらスピードを少しずつ上げてみてください。そうやって練習をすると必ず発音は上達するはずです。 Do you like M&Ms? You mean the candy? Yes, I love them. Do you like M&Ms? Thank you for watching. See you next time. Bye. TH は息の音です。それを忘れないでください。そこで役立つのが toilet paper で、これをどう使うかっていうと TH の口の形のまま息を出します。で、この toilet paper に向かって息を出してください。はじめは顔に近づけて、口に近づけてこうやります。皆さんもぜひやってみてください。私も練習します。